俺たちがここに根を張って巣作っちまってる。お前らと同じだろ。俺たち物持ちついてんだ。あいつらと違うんだよ。その通りですね。ガイはよ、何も持ってない。都合が悪くなればコロンビアに帰りゃいいんだ。だから平気な顔してドンパチができる。計算してみろってのはそういうこと言うんだよ。じゃあ何か、このまま黙ってろって言うのか。そうは言ってねえよ。あいつらにだって弱点はある。弱点？あいつら仲間が少ないだろう。ガイを入れても3人だ。わかるだろう。一人ずつ潰すってことですか？そうだ。コカインの受け渡し、売り上げの集金、奴らが一人になることはいくらだってあるよ。そこを狙うんだ。手足もぎ取ってガイが一人になればつけ込む隙ができる。そうだ、その線で行こう。一人ずつかっぱらってよ。みんなでよ、手段にボコボコにしてやるんだよ。手段臨時だ。じゃあ明日から人数出してあの修理屋見張らせます。そんなことしなくていいよ。なんでですか？中国野郎に任せていけばいいんだよ。あいつら血が上ってる。下手に巻き込まれるの。そんなでも親さん、奴らと手組んだんじゃ。やるだけやらしといて美味しいとこだけいただく。手を組むってのはそういうやり方言うんだよ。はい。おい中村、今んとこ曲がんだろ。あ、すいません。バカ野郎、女のことばっか考えてるからだよ。ちゃんとやれ。なんだ中村、新しい助見つけたのか？それが組長、ひでえ悪中なんですよ。若えから顔も体もなかなかいいんですがね、もう薬が切れるとひでえんですよ。いや、この間渋谷で拾ったんですけどね、そのまま見ついちまって。バカ野郎、役中なんか商売になんねえだろ。そんな女どうする気だ。すいません。ヤクザってのはな、金になる女しか相手にしないもんだよ。尻の穴が好きか。大事なとこ拭けよ。クソまみれだぞ。
何かあったか。ああ小川京子現在20歳中学1年の時に援助交際と薬物使用で報道されてる。それからいくつかの不良仲間とつるんで窃盗暴行傷害風俗を転々として何回か薬でバグられてる。まあどうしようもねえ女だ。薬か。お前たちのいい曲になるんじゃないのか。父親なんて名前だ。ああ私生児だ。父親の名前はない。母親は風俗とか水商売を。余計なことはいい。見せろ。何なんだよその女。なんでそんなに執着する。娘がいるの。会いたいのか。会いたい。死ぬ前に一度でいいから。つまらんことに興味を持つな。今どうしてる。ああヤクザの愛人だ。長坂組の組員で中村ってのがいる。今そいつのところに転がり込んでるよ。残りの300だ。また何かよかったら連絡する。明日にでもこのガキ連れてこい。はい。こんなことしてただで済むと思ってんのか。このくすぐるみやろ。思ってるよ。さあどんな声を出すか楽しみだ。やめろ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 さてこれからはお前次第だ。坊やを殺したのはお前だ。命には命で返してくれ。分かるか。だから俺もビジネスマンだ。金で済むことなら金で済ましたい。お前の兄貴がお前を金で買うならそれでもいいってことだ。お前の兄貴はカジノや地下銀行やらでだいぶ金を持ってる。お前の命はいくらだ。知らない。金は全部兄貴が管理してんだ。ずいぶん血が出てきたな。早いとこ死刑しないと死んじまう。死にたくないんだろ。喋った方がいい。知らない知らない知らない。助けてくれ。お前の兄貴はどれぐらい金を持ってる。
手元にあるので50億ぐらい。どこに置いてある？本当だ、本当に知らない、本当に。このまま続けたらお前はショック死するかもしれない。金はどこだ？どこだ！六本木のカジノバーの金庫だ。許してくれ。そうか。止めたの。人間ってのはどれだけ血が出るもんだろうか。そいつもう息してないよ。そうだな。小指だけを速達で送ってやれ。こいつの兄貴に。少しは部屋片したらどうなんだよ。うそいな、寝てんだろ。家政婦じゃねえんだよ。マンコやってる時は愛してるで綺麗で話されって言いやがって、起こすんじゃねえよ。ふざけんなよ、女野郎。ふざけてんのどっちだよ。なんだと？さんのくせに呪ってるじゃねえ。しけてんな、腐れヤグザ。お姉ちゃん、お姉ちゃん、それだけじゃ足んねえだろ。薬たっぷりあるよ。好きなだけあげる。本当かよ。乗れよ。お姉ちゃん、顔拭いた方がいいな。
何見てんだよ。汚ねえ格好だな。女なんだろ。なんだよ、説教師に連れてきたのかよ。薬くれんじゃねえのかよ。薬か。フットボールだ。1キロある。1キロ純度 100% だ。全部やるよ。本当かよ。だがその代わりやってもらわなきゃならんことがある。どいつもこいつも一緒だな。やらしてやるよ。ここでやんのか。そっか、二人一緒がいいのか。どっちでもいいよ。さっさと脱げよ。お前どんな暮らししてたんだ。うっせえよ。早く済ましてコカインくれよ。だらだらってもう少しまともな格好しろ。何うるせえこと言ってんだよ。俺の言うことを聞けなければドブ川に下で浮かぶだけだ。くだらねえ脅しこいてんじゃねえよ。脅しだ。何すんだよ。一人すればコカインはたっぷりある。どっちでも好きなのを選べ。分かったよ。しくしょう。王子、服買ってやれ。それに風呂に入れろ。でもエラーポネス。いいから早く。わかりました。おい行くぞ。手がコロンビアじゃ。お前私だ。坊やの値段は1億だったな。弟は生きてるんだろうな。ピンピンしてるよ。同じ値段で返してやる。1億か。分かった。いいか、弟に何かあったらお前の命はないぞ。取引は今夜だ。いいな。金我们这位注意是亚夫康的快点放松。今晚这地方了是